ももてなしチャンネルをご視聴いただきありがとうございます。今回はサザンオールスターズの真夏の果実をカリンバでカバーしてみました。夏といえばというところもありますし、この曲はすごく旋律が綺麗なのでぜひ取り組んでみたいと思っていました。このももてなしカリンバレッスン動画では極力フラットやシャープをつけなくても弾けるように転調をしているんですが、今回に至ってはヘチョウチョウ音階フラット1つをつけた音階でやっていこうと思います。というのも、いつも何もつけない調だと音域が足りなくてどうもうまくいかないんですね。このヘチョウチョウに変えるやり方は別動画でも配信しているので、そちらの方をご参照ください。それでは今回も前半と後半に分けて取り組んでいくので、まずは前半からやっていきましょう。仕上げております。まあ、この続きがね気になるところですが、この先もまた配信予定などで少々お待ちいただければと思います。それではまずは一緒にスローテンポでやっていきましょう。確認したかったり、逆にもう少し早く弾けそうだと思われる方は動画再生機能を活用して自分に合ったテンポで練習に取り組んでいってみてください。スマホアプリでご覧いただいている方は画面をタップしていただいて、右上の白丸3つの部分を押します。
それから再生速度を選択して速度表記を出してください。今回のポイントはバラードの雰囲気を前面に取り入れたので、しっとりと演奏していったらいいと思います。和音もたくさん取り入れているので、響きをよく聞いて演奏していってください。はい、いかがだったでしょうか。このアレンジがいいなと思いましたら、ぜひ高評価ボタンお願いします。この続きもまた配信する予定なので、チャンネル登録もしていただけたら嬉しいです。最後までご覧いただきありがとうございます。それではまた次回お会いしましょう。